そうめんいつ噛むか。連日の猛暑のせいでこのところ食欲がない。今までの人生でこんなことは一度もなかった。去年まではいくら猛暑でも食欲はあった。夏バテで食欲がなくてねなどという人がいると、へえそんなことってあるんだと不思議な気がしていた。そのぐらい僕にとって猛暑と食欲は関係がなかった。夜年並みのせいだろうか、不思議なことに食欲はないのに腹は減るということを生まれて初めて知った。ここのところが困る。食欲はない、しかし腹は減る。減ってる腹は困る。困るから何かを腹に入れなければならない。困り食いというのだろうか。何が困るかというと、噛まなければならないことが困る。噛むのがしんどい。猛暑でぐったりしていて体を動かすのがつらい。食事は別の言い方をすれば噛むことである。噛むという行為は上下の歯が運動していることを意味する。体の他の部分はじっとしてまるっきり動かさないで済むが、歯だけは運動させなければならない。これさえつらい。今上下の歯が運動していると書いたが、実際に運動しているのは下の歯だけなのだ。上の歯に下の歯を打ち付けることによって噛むという行為は成立、成り立っていて、上の歯は動かずにじっとしている。下の歯だけの運動で済むのだから、そのぐらいは我慢すべきではないかと人は言うかもしれないが、それさえしんどい。下の歯も動かさないで噛む方法はないものか。しばらく考えていたが、それは無理だということが分かった。そうなってくると、なるべく噛まないで済む食べ物ということで妥協するしかない。麺類、これだったらあまり噛まないで済む。麺類とくればラーメン。去年だったらそういうことになったと思う。ラーメンも結構噛むよなぁと今年は思う。チャーシューを噛まなければならない。メンマも噛まなければならない。きつねそばも油揚げを噛まなければならない。スパゲッティはアルデンテとか言って噛み心地などというものを強要される。そうだ、そうめん、具は何も入れないそうめん。これだったらほとんど噛まないで済む。口の中を梅雨とともに通過していくそうめんをところどころ噛んでやればいい。ここでちょっと話は変わるのだが、口の中に入れた食べ物を噛んでいると、やがてそれを飲み込む時がやってくる。飲み込み時とでも言ったらいいのか、飲み込み時は必ずやってくる。その飲み込み時を皆さんはどうやって決めているのでしょうか。とんかつで言ってみましょうか。とんかつの一切れを口の中に入れて噛む。噛み続ける。だんだんこなれてくる。そのうちこのぐらいでいいかなという段階に立ち至る。潮時というか見切り時というか、その潮時を皆さんはどうやって決断していますか。そんな決断というような大げさなことによって飲み込んでいるわけではないので、そういう質問は困るというのが一般的な答えだと思う。そうめんだとそのあたりのことはどういうことになるのか。そうめんだったら決断も何も一切を向こうの流れに任せておけばいい。勝手につゆと一緒に流れ込んできたそうめんであるから、気が向いた時にところどころ噛んで、気が向いた時に飲み込めばいい。噛むのがしんどい人にとってこれほどぴったりの食べ物はないのではないか。そうめん買ってきました。茹でて氷で冷やしました。そうめんがつゆと氷の間に漂い、つゆのいい匂いが鼻をくすぐり、ほんのちょっとだけ食欲のようなものが湧いてくる。ずるずるっと一口、冷たいそうめんがつゆと一緒に口の中に流れ込んでくる。いつ噛むか、今か、もうちょっと後か、気が向いた時になどとのんきなことを言ってる暇はない。何しろ向こうはほとんど液体であるから、あっという間に口の中を通過してしまう。急いで噛みました。噛んでみるとこれがなかなかいい噛み心地で、
もともとそうめんは噛み心地を第一に考えて作られているから、噛むのが少しもしんどくない。一噛み、二噛み、三噛み、四噛み、もう十分に噛んで飲み込み時が来ているのにまだ噛む。気が向いた時にところどころ噛む。でもどころではなく、あっちを噛み、こっちを噛み、ついに十噛み。次の一口も十噛み。そうしてそうめんは十噛みが最も適しているということが判明した。日本の夏、そうめんの夏、検証の夏。